階段掘っていってくれてるのめちゃめちゃ。失礼しました。お、あ、可愛い。なんで社長ですか？社長ですか？可愛い。やめてください。みんなやめてください切り抜きだぞ。やめてください。切り抜きだぞ、これは。切り抜かないでください。みんな助かるってあ水だ言ってくれるよ。あ、水だ。私なら絶対切り抜くかな。なんでですか。これって手分けして掘った方がいいんですかね、その結構場所というか。あ、そうちょっとそこを聞きたくてですね、そこを私。聞きたかったんですね。はい。